ヒデソの動画です。はい、ちょっとね、怒られそうなサムネなんで最初に言っておきましょう。ディスクグラインダー買ったら最初このカバーついてますよね。はい、どこのメーカーもそうなんですけれども、このカバーの状態で、切断砥石をつけて、作業するのはダメですですね。もうご存知ですね。はい、というわけで、この最初についてくるカバーじゃ何するんだよって話なんですけれども、こういったですね、検索用の何かをこう磨くときに使う砥石カバーがこれですね。切断砥石を使うときは刃の表面まで、半分覆ったカバーが別売りされてますので、それを必ず買って、作業をなさってください。よろしくお願いいたします。はい、というわけでですね、先日発売しました、廃校機コードレスディスクグラインダーなんですけれども、また前の話に戻っちゃうんだけど、この純正の刃つけちゃいけないんだけど、つくじゃないですか。普通つくんですよ、このカバーにこの刃が。なのに廃校機のこの純正カバーにはつかねえじゃねえかよとかっていう、嘘でしょっていう動画をアップさせていただきまして、いろんなコメントいただきました。廃校機は安全基準にのっとって製作してるんだよ、ね、お前は、ディスクグラインダーの危険性が分かってねえ、販売店の立場で危険作業をですね斡旋するような動画よく上げられましたねそこまで言われてないかな。はい、というわけでですね、まあ非常に熱いコメントあったし、まあもちろん僕のに擁護するっていうか、あ、廃校機さんつかないんだとかっていうねコメントもいただいたんですけれども、なんかですね、まあもともとその最初についてたディスクグラインダーのカバーにつくはつくんですよ。取り付くはつくんだけど、なんか微妙にね、擦れて、なんか火花がね、チリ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 って出るぐらいの、なんかその微妙な感じがね、非常に良くなかった。完全に取り付かなくなってるとか、なんか箱を開けたらね、なんか黄色い紙かなんかで、切断砥石、つきませんから、とかってね、なんか書いてある紙があったら、案内があればよかったのに、しれっとつかなかったんですよね。まあ、それで結構荒れたんですけれども、これ、もう過去の話でございます。ですね、先日なんか回収があったとかって聞いたんですけれども、とにかく、今、新しく入荷してきたディスクグラインダーからは、この純正のカバー、取り付けができるようになりました。またですね、ここのホイールワッシャーの下の方だったかな。なんかこれがですね、若干厚くなって、そのやっぱカバーからちょっと吹かすようなね、作りになってて、より当たらなくなったってことで、この2点が変更になりましたので、今から買う方は、非常に言いづらいんだけど、まあ、切断砥石が、まあ、つくようになったと、なっちゃったということでございます。品番に変更なしですね。だから、古い在庫がの、初期の在庫が残ってるネットショップ。あとは、いろんなお店さんも在庫持ってる店があるかもしれませんので、そういったところで購入する方はですね、一応お気をつけくださいということですね。初期の段階で在庫を持ってる店っていうのは、砥石がつかないぜっていうのは、店のね、店長さんとかはもう存じてると思うんですよ。分かってた上で、仕入れておりますので、おそらく買うぞっていう時は案内をしてくれるんじゃないかなと思います。ネットショップは危険ですね。クリックしてポーンって送られてくるんで、いきなりつかないカバーが、送られてくるかもしれませんので、その辺はお気をつけよう。うちの在庫品はすべて、新しくなっておりますので、一応ご安心くださいませということですね。はい、また、今これはですね、スライドスイッチっていう、スイッチの100ミリで一番ド定番のやつですけれども、パドルスイッチ機っていう、こう握るやつですね。もう、あとは125関係の、ディスクグラインダーもようやく発売しまして、今ごそっと入荷してきましたので、先ほどオンラインストア並べさせていただきました。ちょっと待ってたぜっていう方はですね、いかがでしょうかという動画でございました。はい、というわけで、以上、秀さんの動画でした。お付き合い、ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。もしよろしければ、チャンネル登録、高評価、よろしくお願いいたします。